イスラエル軍はガザ地区南部ラファでイスラム組織ハマスの戦闘部隊の半分をほぼ完全に壊滅させ、数週間以内にラファ全域を制圧できる可能性が高いとの見通しを示しました。イスラエルメディアによりますと、イスラエル軍は17日ガザ地区南部ラファでハマスの部隊4つのうち2つをほぼ完全に壊滅させたと発表しました。5月以降の作戦で少なくとも550人のハマス戦闘員を殺害したほか、200以上の地下トンネルを発見したと主張しています。またイスラエル軍はハマスの残りの2つの部隊の作戦能力が低下しているとした上で、現在はすでにラファ全域の 60-70% 以上を制圧し、数週間以内に全域を制圧できる可能性が高いという見通しを示しました。ラファでの戦闘が続く中、ガザの保健当局は17日、イスラエル軍の攻撃による死者がこれまで 37,347 人に上ったと発表しました。